襟。シャツの襟にアイロンをかけた。袖。L サイズを買ったら袖が長すぎた。半袖。夏は毎日半袖を着ている。長袖。長袖のシャツを買った。上着。今日は寒いので上着が必要だ。下着。間違えて母の下着を着てしまった。ボタン。服のボタンが取れるのはすごくめんどくさい。スーツ。彼は子供みたいなのでスーツが似合わない。ネクタイ。今日は大事な会議があるのでネクタイをしよう。ヒール。一日中ヒールで歩いているからすごく足が痛い。革靴。大人になったらいい革靴が欲しい。薄着。クーラーの中、薄着だったので風邪をひいた。厚着。今日は寒いので厚着した方がいい。制服。一番人気な制服はやっぱり高校の制服だ。喪服。彼女は黒い服ばかり着ていて、いつも喪服みたいだ。春服。春服は明るい服が多い。夏服。ハワイ旅行で着るための夏服を買った。秋服。秋服はだいたい10月くらいから着る。冬服。冬服は暖かいものが欲しい。古着。彼は新しい服より古着が好きだ。襟。シャツの襟にアイロンをかけた。袖。L サイズを買ったら袖が長すぎた。半袖。夏は毎日半袖を着ている。長袖。長袖のシャツを買った。上着。今日は寒いので上着が必要だ。下着。間違えて母の下着を着てしまった。ボタン。服のボタンが取れるのはすごくめんどくさい。スーツ。彼は子供みたいなのでスーツが似合わない。ネクタイ。今日は大事な会議があるのでネクタイをしよう。ヒール。一日中ヒールで歩いているからすごく足が痛い。革靴。大人になったらいい革靴が欲しい。薄着。クーラーの中、薄着だったので、風邪をひいた。厚着。今日は寒いので、厚着した方がいい。制服。一番人気な制服は、やっぱり高校の制服だ。喪服。彼女は黒い服ばかり着ていて、いつも喪服みたいだ。春服。春服は明るい服が多い。夏服。ハワイ旅行で着るための夏服を買った。秋服。秋服はだいたい10月くらいから着る。冬服。冬服は暖かいものが欲しい。古着。
彼は新しい服より古着が好きだ。